そういうことだってわんな。まあね。この桜大きいのにな、これ。今日もすごいですよね。これやりだこやりだこまだ見てないですわ。あ、そうですか。やりだこでもやる時間ねえんちゃう。ああ、そうでしょ。今来たところでね、また見てないんですよ。これから上がるところに。大阪でこれ。